こんにちは、重宝です。今日僕はですね、千葉県成田市成田山新勝寺にやってまいりました。これからちょっとこの新勝寺の中、いろいろと散策してみたいと思います。僕は今回ここに訪れたのは人生初めてです。じゃあちょっと早速行ってみたいと思います。重宝&まゆ札幌暮らしぶり。重宝です。まゆです。さて、今回の動画は先日行ってきました千葉県成田市成田山新勝寺。はい、初めて行きましたけどもね、なかなかいい雰囲気のところで、良かったですよ。私はお留守番隊でした。でこれ後々調べたら、カップルとか夫婦で行ってはよろしくないっていうような、なんかジンクスがあるみたいで。マジ？じゃあ行かなくてよかったですね。ね、ちょうど。いや、あくまでもジンクスだから、そんなことをね、信用する必要もないのかもわかんないけども、結構出てるね。開運っていう感じ見るだけでワクワクするね。そう、まさしくその開運っていうところでね、2024年発動していることもあり、龍神様との絡みでいろいろ調べてる中でパッと出てきたね、ここの新勝寺が。これ結構長く歩いてますね、ジモさん。800メートルとかって書いてるんだけど、実際は800って聞かないですよ、これ多分。15分、20分ぐらいは歩いてると思うよ。20分ぐらい歩いてるかも分かんないけど。なんかすっごい綺麗な街並みだね。もうなんか江戸時代のそのままのその状況を残しつつ、今日に至ってるみたいな。めっちゃ風情あるわ。あります。これうなぎ？そう、これ名物、成田名物がうなぎっていうことで、この要は表参道っていうね、成田表参道、ここだけで60店舗ぐらいあるみたい。すごい。でその中でもやっぱりほら名店みたいなところがあって、みんなそこをめがけて行列でした。そこは、この動画はまだ朝一だったんで、前の日に着いた日夕方近くに行ったんだけど、その時はもう行列ウェディングで。なんでうなぎを食べるかってわかる？なんだ。これやっぱりここ開運っていうね、この通りがもそもそもさ、そういうノリじゃん。つまりはですよ、うなぎのぼりってよく言うじゃん。
そういうところから来てるらしくて。じゃあ結構うなぎっていうのもいいんだ。うなぎ登りっていうね。ね。何かガーッと上がることをうなぎ登り言うわ。そっから来てるみたい。ここでお賽銭を投げて、その岩にポンと乗っかったら、うん、めっちゃいいことがあるっていう。そして願い事が叶う時、そして私これね、乗っかったんじゃない？乗っかったんですよ。すごい。右手に亀が左手でやったのに、うまいこと乗っかって。ちょっと前でやばくないですか？めちゃくちゃすごいことが起こる。やばい、ね。予感。予感ね。こういうところがあるっていうことすら分からなかったっていうこと。そうだわ。なんとお正月三が日で300万人参詣者が来場するということで、年間1000万人だ。特別な1年になるんじゃないかなっていうなんか予感が勝手にしてるんだけど、ですね、
縁起、来年の縁起を担ぎにですね、あの千葉県は成田山まで行ってくださったということで、はい、間違いなく24年は上がり調子になるでしょう。私たちの視聴回数や登録者もうなぎ登り、はい、ということで2023年も皆様、はい、1年間ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。来年2024年もぜひ皆様、はい、ご覧いただいて私たちの暮らしっぷりを応援してください。よろしくお願いします。良いお年を。良いお年を。She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something that features. You'll find the beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard.